ぱい。しょうがない。お第2弾。はい。なんかもらってよかったです、本当に。全然私初めてなんですよ。すいません。そうなんですか。そうなんですよ。あ、だから超興味津々というか、おぎやはぎのハピキャンで見てるだけなんですよ。そう。あ、そんな、でも面白いですよね、あれ。そうなの。面白いですよね。そう。これあった。